お酒もいびきに関係してくるんですか？そうですね。お酒を飲むと酔っ払った時に人ってぐにゃぐにゃになるっていうのは想像できると思うんですけど、筋肉の緊張っていうのはだいたい 20% ぐらい低下しますし、お酒飲んだらむくみますよね。喉とかもむくんじゃうんですよね。なので筋肉の緊張が下がってる上にむくんでるので余計に空気の通り道が狭くなってるんですよね。朝起きて手足とか顔とかがパンパンになってることあるんですけど実は喉もむくんでると。そうですね。だからより狭くなっちゃうんですね。はい、そうなんです。なのでいびきが爆音化しちゃうみたいなことが起こっちゃいますね。